はい。動画で覚えちゃうドリル。笑えるひらがなの立石光子です。保護者の方へ3つのお願いがあります。1つ目は、正しい鉛筆の持ち方をマスターさせる。理由は、文字は練習するうちに必ずうまく書けるようになってきますけれども、残念ながら、お箸や鉛筆の持ち方は、そのうち治るどころか悪い癖がついてしまうと、一生ものとして身についてしまいます。ですから、小さいうちに正しい鉛筆の持ち方をマスターさせてあげましょう。理由その2。ピアノのレッスンを受けると、最初に正しい指の位置をしっかりと練習させられます。これで将来難しい曲も弾けるようになりますね。パソコンもキーボード、タッチタイピングといって指の位置を正しくマスターさせるととても早く打てるようになります。実は鉛筆の持ち方もこれと同じで、今見られた文字を書いていても正しい鉛筆の持ち方さえマスターさせていれば将来綺麗な字が書けるようになりますよ。お願いの2つ目。赤ペンで添削しないでください。こちらをご覧ください。どちらも同じプリントです。右側が魔のように突き出た字を書いてしまっています。でも、左のように真っ赤っかに添削されたらどうですか？頑張って書きたいと思いますか？右の方は同じものですけれども、間違ったところは無視して、一番正しく書けている突き出ない真ん中の字を、これ突き出ないで上手に書けたねって褒めてあげます。そうすると子供は、この字がいいんだ、もっと褒められようって頑張ります。私は長年子供たちを指導していますが、真っ赤っかに直されて、よし、今度は頑張って書くぞってなっている子供には一人も出会ったことがありません。赤ペンで添削したり、消しゴムを使って書き直させたりしないで、上手に書けていると思われる字を思いっきり褒めてあげてくださいね。3つ目のお願い。きれいに書きなさいって言わないことです。ついつい大人は子供の字を見て、もっと丁寧に書きなさいとか、もっときれいに書きなさいって言いたくなりますが、これらの言葉、子供にとっては意味不明で曖昧なんですね。そうではなくて、例えばこちらのように、よ、きれいに書きなさいじゃなくて、お玉を書いてへを書こうねって言うとわかりやすいですよね。それから、も。筆順を間違えやすい字なんですけれども、ここが1番でここが2番っていう風な教え方をしてもすぐに忘れてしまうんですね。そうじゃなくて、尻餅ドン、ググッ、ググって踏ん張るよという魔法の言葉を言いながら書かせると、絶対に筆順は間違えません。3つのお願いです。1つ目は、鉛筆を正しく持たせる。2つ目は、添削しない。3つ目は、きれいに書きなさいとか丁寧に書きなさいって言わないで、動画を見せているだけでいいんですよ。よろしくお願いいたします。